はい、皆さんこんにちは、モロトフです。キングダムズリボーン続きをやっていきましょうか。いや、順調ですね。現在人口45人ということで、大人がね、34人ですね。で、皆さんからいろいろね、コメントで質問いただきまして、ありがとうございます。一つね、ご質問あったのが、釣り大会ですね。こちらね、前回までの仕様は、フィッシングロッジ、釣り小屋ですね。釣り小屋が2つないと意味ないんじゃないのっていう話だったんですけども、実はね、これ大型アップデート後は一つのね釣り小屋だけでも生産力がアップするといった記述になってるんですよね。だからこれちょっと入れてみましたという次第ですと。はい、さあそれでは早速やっていきましょうか。いろいろ順調なんですけど、いろいろ怖いよという状況の中で、気になるのが陶芸ですね。陶芸が全く作られてないということで、粘土はあるんだよね。ってことは人不足ということになるのかなと思いまして、今回どうでしょう、労働者スロット一つね開放しましょう。これで3人ですね。陶芸工房で働く人がね3人になりますので、これで増えるんじゃないのかな。実質お金減っちゃったけどね。うん、それ以外アップグレードを見ていきましょうか。こちらレンガなんですけども、レンガもね粘土を使うんですが、ここはね生産効率低いですね。これでねアップグレードしましょうか。専用の工具、石59個使うということで、石はね今いっぱいあるんで問題ないでしょう。これでガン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 レンガがねさらに作られるんじゃないのかなと思います。作られたレンガは多分このストックパイルにね溜まるのかなと思いますけども。そしてね、今テクノロジーは進歩した製材技術ということなんですけど、後々ねウォッカ蒸留所をやっていきたいので、ジャガイモが1000個必要なんですよね、生産が。で、現在69個しかできていないので、これは不安だということで、次にねジャガイモのね畑を増やしましょうと言ってるそばからテクノロジーが完了しましたということで、どうしようか。鍛冶屋でも研究しとくね。キノコでもいいんだけどね。もしくはねプランテーションで様々なねものをね栽培するっていうのもあるんだけど、まあ、ここは鍛冶屋行っておきましょうか。いかんせんね、こちらですね、鋼鉄の工具っていうのを生産しなければいけないので、これを早々に進めましょうということですね。そしたらばさっき言った通りですけども、農場でジャガイモを作りましょう。場所は緑色のねところが一番いいので、こっち側にしますか。巣穴の近くですけども、こんな感じで設定しちゃうのがいいんじゃないのかな。巣穴のもう本当に窓なりでやっちゃいましょう。これでポイッと、ほい。そしたら、まあ、道を作りましょうね。道は大切ですので、こんな感じにして、ここで繋げるという感じでいいんじゃないでしょうか。ね。さあさあさあ、引き続きね、人口の問題というのがある中で、ジョニーが老衰で死にましたね。何気に老衰が多すぎる問題というのがありますけども、現在お金は1344ゴールドか。なかなか溜まってきたね。もっともっと貯めたいんだよね。領地の拡大もそうなんだけど、ここが気になっていて、今、仕立て屋がね、効率悪いんですよ、生産効率。なんとかしてね、アップグレードしたいんですね。そのためには、延べ棒が77個必要だということでね、金額にすると、約ね、2000ゴールドくらいなんですよ。高いよね。これを輸入することで、ここにね、延べ棒を入れて生産効率アップするという考えはあるんですけども、なかなかお金がたまらないよという中で、家が建ち始めましたね。ここはまだか。今人口キャップは60人、そして人口は48人か。もっともっと多分ね、家が必要になってくるだろうなと思いますので、さらに横に広げましょうか。あまりね、横に広げすぎると、例えば図書館の効力、これはバッチリですね。範囲カバーしてます。もしくは酒場ですね。どこだっけ？これか。酒場の効力、これもね、広範囲にカバーしてるので大丈夫ですけど、あと一マスぐらいですかね、住宅は。そんな感じかなと思います。よし。そして新しい住宅ができたので、迷わずね、石の断熱材を入れていきましょう。ポツッと。はい、1個入れました。石がね、結構ね、ガンガン使っちゃうっていう問題はあるんですけども、徐々にね、石も溜まっているから問題ないかなと思います。さあ、ここからはちょっといろいろ見ていきましょうかね。ここはね、養蜂場ですね。蜜蝋を取る場所ということで、はい、できたかな。そして新しい建物ですね。弓兵の兵舎ということで、これ影響力アップするやつですね。早々にこれ建てとこうか。なんでかっていうと、影響力を使ってね、今後ね、領地をね、拡大することができるんで、お金よりもね、影響力の方がいいと思うんだ。現にもうここできるしね。もしくは、ここら辺で木をがっつりね、伐採しちゃうっていうのも手かもしれないよね。わ、これありかもしれない。もしくは上行っちゃうとかね。もしくはこっち行っちゃうなんかもあるよね。ここは行けるな。おう。
ここ行くと、ここ実は鉄が取れるんだよな。でもこれ待てよ、ここで鉄が取れるんであって、これをね、鉄を取ったものはぐるりこう人が運ぶっていうのはなかなか難しいっていうか、ほぼ不可能だから、ちょっとトンネルのね、技術が、取れるまでは待ちましょうかね。それまではね、鉄はね、輸入に頼るということで行きましょう。幸いね、木材1200個あるということで、たらふくありますね。人口も増えましたね。49名ですね。そしたら弓兵の兵舎早速やっちゃいましょうか。どこにやろうか。あんまりね、住宅の近くとか嫌だなぁと思うんで、どうだろう。ここら辺にサクッとやっとく。こんな感じでやっときましょうか。ね。よいしょと。はい。影響力どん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 アップさせていきましょう。そしたらば家が建ってきましたね。人口のね、最大キャップも68ということで満足ですね。そしたら迷わず、これはね、やりましょう。アップグレードですと。はい。現在は春の終わり5年目ということで、レンガ作られてんの？なんかなかなかレンガが作られてない様子なんだけど、なんでかっていうと人口が足りないよっていうことなんだよね。うわぁ、厳しいなぁ。これもっともっと人振りたい。どうでしょう？もうこれ、自動にしましょうか。ね。働き手が多分いなくなっちゃうかもしれないんだけど、やっぱりいなくなっちゃった。でもね、これでね、施設の人々がね、ちゃんと働くようになると思うんで、ちょっとこうしておきましょうか。さあさあ、ということで、ちょっと他の文明も見ていった方がいいかもしれないですね。あと周辺のマップですけど、下にブドウがあって、上にはこれは染料ですね。そしてさっき言ったね、鉄がここにあるよということですね。それ以外綿花か。そうかそうか、思い出した。誰かがね、コメントしてたんだけど、上の文明が徐々に下に来るから、早めにね、取れるとこ取った方がいいですよ、上をね、先にね、攻めた方がいいですよって言われたんだ。げっ、これ早速誰かいる。やばい、何これ。と思ったら人口50人ですね。ちょっと待ってね。人口50人になったことでレアカードのリワードですね。さあ何が欲しいかなということですね。石炭処理の効率化。これはグローバルスロットカードですね。これによって石炭の発熱量が 20% アップか。なかなかナイス。これはね、町に鍛冶屋がある場合、鉱山、採掘場に生産力プラス30か。今はね、特にないんだよな、鍛冶屋。そして自家製ビールということで、陶器のある家に4ポイントのね、テクノロジーが追加されるよということで、これはテクノロジースピードをね、上げていくという手法ですよね。わ、迷うな。結局全部グローバルスロットカードだから、使わないと言っちゃ使わないんだよな。ビールか。ビールによって技術力をアップして、どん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 新しい技術をね、ゲットするっていうのはいいんじゃないでしょうか。これちょっとやっとこうか。ね、なんでかっていうと、ビールいっぱいあるからね。そしたら早速これ入れとく？でもどれを取るっていう話になっちゃうんだよな。収入プラス30ってもはやこれはビビたるもんだと思うんだけど、どうでしょう。ただ今お金はめちゃめちゃ大事だよということはあるんだけど。まあいいでしょう。一回これ取りましょうか。それで自家製ビールを入れてテクノロジーポイントを追加してスピードアップということにしましょう。そして投資はもうこれ売っちゃおうか。300にしちゃいましょう。また欲しければ買おうという発想ですね。よしよしよし、いいんじゃないでしょうか。それで何をやってたっけ？そうだそうだ、上だよね。この土地、買われてる。これ誰？え、これ誰？ちょっとどなた？やばいやばい、何これ？もう上の領土に取られてんだ。うわ、よく考えたらめっちゃ取ってるじゃん。我々の領土スレスレに来てますね。そういうこと、ここまで取ってるということか。うわ、面が取れなかった。次の面、攻めるところはここか、遠いな。面取りたいな。面取ることによって我々はね、いろんなことができるんだよね。確かね、密漏もね、面が必要だったんだよな。それか、思い切ってね、輸入に頼るかっていうことにもなるんですけどね。どうしよう。ちょっとちょっとここ進めていく。そんな感じが良さそうですよね。じゃあここをちょっと解放しましょうか。影響力がね、あるんでここを解放しましょう。ちょっと場当たり的で嫌なんだけど、ね。なんとかね、ここまで攻めていきましょう。これによって、幸い、さらにね、木がゲットできるよ、ということになりましたね。まだね、ちょっとね、木の伐採は余裕があるんでやめときましょうか。ただね、解放したよ、という感じですね。そんだったらさらにここもね、解放しちゃってもいいかもしれないけど、影響力ポイントは730必要だからちょっとできないですね。目指す人口は今後100人ですね。そして陶器、なかなか増えないですね。人が増えないからでしょうね。あとビールもまだまだだよ、ということで、現在人口50名にまあなったか。まあ嬉しいですよね。なったなった、よしよし。そして人口キャップは72人です。
ですね。問題ないんじゃないでしょうか。アップグレードをさらにしていきましょう。ガンガンやるしかないという感じですね。食料消費も結構上がっているかなと思いきや、食料の備蓄もね、安定してますね。2000まで行きました。よし、そしたらばここの効率上げちゃう ?77 個なんですけど、どうでしょうかね。やっちゃいましょうか。ね、輸入に頼りましょう。ここを押して鉄の延べ棒で80個かな、大体。80個を輸入しますということで、1983ゴールド。わ、超高いけど、しょうがない。これがね、後ほど来ればここがアップグレードされるよということですね。そしてね、さらに今後ね、レンガが作られればここもね、アップグレードしていきましょうか。はい。積極的な管理ということで、生産力 30% アップの養蜂場となるわけですね。しかし養蜂場もね、レンガも人がいないということで、完全人不足ということで、今回はここまでにしたいと思います。どうでしょうかね。続きが見たいと思う方いらっしゃったら、ぜひいいねボタンでお知らせください。またね、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは。